皆さんこんばんは。バイバイニュース山崎です。今日は2019年の10月の14日、月曜日ですね。今日は全国的に、お休みということなんですけど、私はあんまり、政府の決めた休日には関係なくカレンダー通りやっているということで、今日も放送を始めたいということですね。今日は月曜日で、時間がですね、日本時間の今日は早めですね、日本時間の夜の9時17分ということで、珍しく、早めに、放送開始できます。ということで、今日のワイワイニュースライブ通算で2867回ということになります。いつものように、一元放送ですね。ツイキャステレビのメディアを使った一元放送で音声も映像もですね、今のところ問題なく配信されているということです。今日のメインテーマですけど、この小倉このコメント欄にアップしましたように、詩なんですね。先週の金曜日も詩なんですけど、続いて私は日本国憲法を破壊する者たちを決して許さないというタイトルの詩です。で、先週の金曜日はですね、詩、もし私の平和が破壊されたらという詩をメインテーマにして、ブログで配信したんですけど、今回は日本国憲法、これを破壊する者を私は決して許さないと。破壊する者たちですね。複数ですね。というのが今日のメインテーマです。いつものように、前日のですね、ワイワイニュースライブのメインテーマですから、先週の金曜日ですね、テーマ、詩ですね、もしも私の平和が破壊されたらというメインテーマに関する、これ YouTube 向けの表紙ですね。もしも私の平和が壊されたらということで、平和の象徴鳩ですね。ということで、こういう表紙を作っていただきました。そして現時点での視聴者数ですけど、ツイキャスが309名様、 YouTube が738名様で、全体で1047名ということですね。とりあえずこの文をアップしますね。今日画像が結構多いんですよね。現時点ツイキャスとYouTube 合わせて1047名ということですね。そして今日の画像ですけど、最初の画像がですね、この江東区、東京都の江東区で住所がないからという理由で路上生活者を避難所に入れなかったということ、ひどいですね。で、住所がないから路上生活してるわけでしょ。逆なんですよね。一番、このような台風とか災害に弱い弱者、路上生活者を最優先で避難所に、収容しないといけないというのが自治体の責任でしょう。ですから、こういう東京都の台東区の区役所の、中のセクションがこういうことで、路上生活者を差別して、避難所に入れなかったというのは、結局台東区の区長ですよ。区長が責任を持って、この区長の考えがそうなんですよ。区長服部幸男か、とんでもない自民党ですよこれ。
で彼の来歴を見るとですね、日大法学部卒業で、卒業後ブリヂストンタイヤ東京販売に勤務と、その後山田久本元衆議院議員の秘書を務めると。そして台東区議5期ですよ。1期4年ですから20年やったんですね。その後東京都議会議員を5期20年、合わせて40年。その後、前任者の区長が死亡したんで、2015年3月に実施された台東区長選に立候補して当選して、今2回目ということで、これも4年か、そうですね、3月ですから、今年の3月で4年務めたんですね。ということは、この自民党の政治家は、区議会議員で20年、都議会議員で20年、40年、プラス台東区の区長で、4年と、44年間ですよ、これ。日本の政治家、区議会議員、都議会議員、そして区長という、いわゆる税金で生活を立ててる生活が44年続いているという人物が台東区の区政を牛耳ってるということでしょ。だからこんな対応しかしないんですね。信じられないですね。で、この台東区長と非常に対照的なのが世田谷の区長なんですね。保坂信人さん。保坂さんの対応はどうなったかというと、河川敷に住んでいたホームレスの人々に事前に避難所を案内したと。この差ですよね。この差は一体何なのかということで、要するにこの間も戦後の日本っていうのは70年以上アメリカの傀儡政党自民党がいつも言ってますけど、カルト宗教公明党との連立で20年以上ですけど、ほぼ日本の政治を2回の例外を除いて独占支配してきたと。だから中央の政治が自民党に独占支配されてるから、当然ながら地方1680いくつある地方自治体の、トップですよね、行政のトップも自民党が支配していると、こういうふうになっちゃうんですね。だからもう70年以上自民党の支配が続いていることによって、もう根本的に腐りきっちゃってるということでしょ。だからこういう対応しかできないんですね。非常に今回の大災害に対する一番の弱者に対する、態度の違いがもう鮮明に出てきたということで、もう自民党自公政権をもう打倒するしかないんですよ、日本の再生には。その覚悟を決めないと我々は本当殺されるということでしょうね。から3つ目、3つ目がですね、この間問題になっている、神戸市私立の東須磨小学校の20代の教員に対するいじめって言ってますけど、これはもう組織暴力事件ですよね。組織犯罪、権力犯罪ですよ。これのいわゆる容疑者、主犯格4人の名前も顔写真も日本のマスコミは出さないですね。なぜかというと、彼らは公務員だから、教員だから。もしもこれがですね、民間会社の中で行われたと、同じようないじめが1年以上、そうすると当然ながら傷害事件、暴行事件として、逮捕されるだろうということなんですけど、その場合も容疑者4人は当然ながら実名が出て、
そして、顔写真も出るというのが普通なんですね。民間人に関してはそうなんですね。で、日本は公務員、特に政治家、国家公務員、そして地方公務員、教員、等々全ての公務員に関しては彼らの犯罪っていうのは免罪免責されると、あるいは民間人の場合と比べたら非常に軽い、罰しか与えられないと。そして、実名も公表されることも少ないと、顔写真もなおさら少ないということなんですね。ですから私はネットジャーナリストとして、あえてですねこの4人の容疑者の実名と写真を公表するということをしたいと思うんですね。でこれはネットで、検索すれば今はすぐ分かるということなんで、最初4人なんですね。で最初マスコミの報道だと40代の女性教師というふうになってるんですけど、この女性なんですね。長谷川正代という女性教師。彼女が女帝と言われるほど権力を握っちゃってたということで、その下に30代の男性3人がいじめ、暴力暴行を繰り返してたということなんですね。でその下にいた一番暴力的なのがこの人見隆という、人見という字はですね草辺に、部ですね、部活の部、これ読めないですよね。人見って言うんですって。瞳じゃなくて瞳隆と。でこいつが一番悪質で、この20代の男性教師の新車の屋根に乗ってボコボコにしてるという非常に暴力的な人間なんですね。でなぜか、顔に、ぼかしが入ってるんですね。で、2人目の30代の男性、これは柴田祐介というこういう人物ですね。で3人目の30代の男性教師、これは指田秀和と。でこれが4人なんですよ。それでこの4人の、限度を超えたですね、いじめ、暴力行為をむしろ容認して、させてたという人物が今年の4月までこの小学校の校長をしてた柴本力という前校長なんですね。これ彼が悪いんですよ。彼がこの女帝の長谷川正代という教師を他の学校から引き抜いてきたと。これ神戸形式というらしいんですね。神戸、様式か。ですから神戸市の校長っていうのは自分の学校にですね、これぞといった気に入った教師を持ってこれるという神戸方式っていうのがあるらしいんですけど、この前校長は長谷川正代という女帝をですね、引き抜いてきたんですね。で彼は今年の4月までいたんですね。そして現在は同じ神戸市の高津橋小学校の校長をしている、現役の校長なんですよこれ。おそらく同じようなことやってるんじゃないですか。いわゆる校内で自分に逆らう者は徹底的にいじめるという恐怖政治をしてたんですよね。だからこの4人みたいなとんでもない教師が暴れまくってたということなんだよね。そして今年の4月ですね、とんでもないこの小学校に
の校長に教頭から昇進、出世したということで、彼女がこれが記者会見に出てきた匂う美紀という現校長ですね。匂う美紀と、おそらく恐怖のあまりですね、何にも言えなかったんでしょうね、彼女は。ということです。これが4人プラス、それを暴力学校にした恐怖支配をした主犯がこの前教頭の柴本利樹だということですね。ということです。だから今日の画像っていうのは1、2、6枚なんですね。ということで、アップしますね。タイトルだけ。住所がないからというとんでもないタイトル。こんな台東区の住民はですね、有権者はこんな区長を直ちにリコールすべきですよね。辞めさせるべきなんですよ。でその根拠は何かというと、日本国憲法第15条ですよね。第1項、公務員を選定し及びこれを罷免することは国民固有の権利であると。権利があるんですよ、これ。公務員を罷免する権利を我々は持っていると。ただ歴代、自民党政権というのはこの憲法第15条第1項の規定を現実的にするための法律は当然ながら一切作ってないんですね。だからこの憲法第15条の第1項の項目規定っていうのは単なる、お題目で終わっているということですよね。だから罰則規定がないということと、それから必要な法制化をしないということが、まあ、日本国憲法が持っている最大の弱点でしょうね。この区長の服部幸男っていうんですね。で来歴もう完全にあれですよ。彼の人生44年間ずっと国民の住民の税金で豊かな生活を享受してきたという、安倍晋三一家と同じですよね。そういうやつがたくさんいるんですよ。いわゆる実態労働に一度あるいは短期間しか、実際に労働しないで、すぐに政治家になって、国民の税金で豊かな生活を満喫すると、特権を享受するという生活を何十年もしているというのがたくさんいるんですよ。ということですね。それからこれと対照的な人がホームレス、河川敷に住み着いているホームレスの人たちに事前にですね、大型台風が来るから避難所2箇所用意しましたから避難してくださいという案内を事前にしてたというのが世田谷なんですね。なぜかというと、世田谷区長の保坂信人さん、彼が優れもんだからですよ。あるいは当然のことをするわけですよね。この差ですよね。だからもう自民党の一党独裁、あるいは自公の一党独裁はもうやめる、もう極限に来てるんですね。これ以上許せない
いう段階に来ちゃってるんじゃないですか、日本は。それから日本のマスコミは例の神戸市の東須磨小学校でのとんでもない、いじめと言ってますけど、まさに組織暴力ですよね。弱い者に対して、弱者に対して、権力を傘にして、4人がとんでもないことを繰り返した。1年以上繰り返したんですね。そして、この20代の男性はもはや限界になって、登校拒否できない、登校拒否で精神的に肉体的に不安定になって、学校に来れないという状況になってるわけですよね。でそれを煽ったのがさっき言いましたように前校長、今年の4月まで、現役のこの小学校の校長だった柴本力というとんでもないやつで、現在の校長二本美樹さんという女性校長は恐怖のあまり何もできないということで、教育委員会にも報告しないと隠蔽してたということです、まさにファシズムっていうのはこういうことなんですよね。みんな恐怖のあまり、とんでもない暴力、とんでもない脅迫がはびこってても正面切って誰もそのことを批判できないと、あるいは公表しないと、あるいは必要な処置を取らないと。これが戦前の日本の天皇制ファシズムですよ。それは日本では特に安倍晋三政権になってからありとあらゆるところでモラル破壊が起こって、このような単なる生徒子どもたちの間でのいじめじゃなくて、まさに大人同士の中で、権力を背景にして弱者を徹底的に、痛めつけると。それに対してもう周りが何も言えないという戦前の天皇制ファシズムそっくりの状況が日本全国に、現出しているという恐ろしいことが起こったんですね。だからこそ私は一人でも見落として戦うよという詩を書くわけですよね。1年以上にわたって徹底的に、いじめられ、暴行され脅迫された20代の男性教師がまさに日本国憲法戦後の日本国憲法そのものの姿に見えるんですよね。散々叩かれ、安倍晋三をトップとする日本会議とか神社本庁とか靖国神社とか、あるいは在特会とか等々の極右ファシスト天皇制、原理主義者たちにもう散々攻撃され、無視され、違反され、そして破壊されつつあるという中で孤立無援の状態で、このままいくと大変なことになるよという状況というのはまさに日本国憲法そのもので、20代の男性教師とダブっちゃうんですね。ですから今日のメインテーマとして、私は日本国憲法を破壊する者たちは決して許さないと、一人でも戦うという宣言を詩の中で、訴えるということになってるわけですよね。これ女帝のあれですね、長谷川長谷川正代、こういうのが小学校の先生で務まるっていうのは一体どういうことなんですかね。日本の教育あるいは教員を選ぶ基準、あるいは教員の、教育活動に対して、教育委員会っていうのはほとんど何にも、見てないってことでしょうね。生徒も見てないし教師も見てないと。何やってるんですかね、教育委員会っていうのは。いらないんじゃないですか。ということです。なんだ、そうか、これが
保坂信人さん、そして日本のマスコミは公務員の権力犯罪容疑者の実名とか顔写真は一切報道しないということですよね。でも私はあえてこの4人と、それからその背後にいた黒幕の前校長と、それから前校長と現校長の実名と顔写真を公表するよということですね。これがやはりメディアの義務だと思うんですね。これが4人ですね。そしてその背後にいて、このような恐怖支配を作ってた前校長、今年の4月までいた、現在は他の小学校の校長してるということなんで、ここの神戸市高津橋小学校、ここの保護者は問題にすべきですよ。あんたは一体前の小学校で一体何やってきたのかという追及すべきですよね。そして今年4月から校長になった。前は教頭で、昇格したらしいんですけど、恐怖政治の中で何にもできなくて自己保身しかしてないというかわいそうなんですね。かわいそうだよね。女性校長ということでしょうね。まあこれが今日の画像です。皆さんからのコメント、土山純一さんがお茶爆10とコンティニューコインですね、2枚ですね。いつもありがとうございます。それからYM さん、お茶配信ありがとうございますと。から石森さん、山崎康彦氏、ワイワイニュースライブ配信中ですと。YM さん、こんばんは。石森さん、お茶配信ありがとうございます。から砂月金さん、住所不定だからと排除する前に、災害でない時にホームレスを保護するシェルターを作らなくてはいけないと。人格に格差はないと。まさにそうですね。要するにホームレスがない社会を作るのがあんたたちの仕事でしょと。台東区の区長以下役人よと。からキララカットさん、コンティニューコイン2枚ですね。から砂月さん、コンティニューコイン2枚ですね。そして、砂月さんから毎回アップしてもらってる初めて、ご覧の方へということで、山崎氏のキャスは一言一行コメントが集団嵐行為があってから禁止と。このキャスの目的は情報の拡散共有、ご賛同ならツイッター連携で拡散共有お願いしますということで、ありがとうございます。それから砂月さん、今日のメインテーマですね、詩ですね。私は日本国憲法を破壊する者たちを決して許さないという、ただいま配信中ということですね。それから今日の放送の前ですね、砂月さん、くすぶるウクライナ、強欲な実業家父と息子チーム、マスコミに載らない海外記事ということで、10月13日、昨日付ですね。このブログの発信者っていうのは毎日日曜日も発信してるんですね。すごいですね。からアリの一言、不自由展攻撃と新天皇キャンペーンということですね。から砂月さん、クルド人に対する裏切りはアメリカ流と、マスコミに載らない、海外記事、これは土曜日の記事ですね。ということです。
ヨーヨーさん、コンティニューコイン、アキさん、コンティニューコインが2枚ですね。はい。ということで、そっか。それで、今日の一言ですね。今日の一言、一つ目は、自民党の二階幹事長が自民党の緊急役員会で、今回の台風15号対応で開いた党本部での緊急役員会で、予想に比べるとまずまずに収まった感じと、それでも相当の被害が後半に及んでいると述べたと、毎日新聞。これは何なんですかね。おそらく100名以上の方が亡くなって、数十万人の人が河川の堤防決壊等々で、浸水被害に遭っているという現状、まだ全体が分かんないですね。全体像が分かんない段階で、何なんですかこれ、予想に比べるとまずまずに収まったという他人事だから、もう自民党はもう完全に腐ってんですよね。もう完全にもう政権を担う能力もないし見識もないし、もう腐りきったということで、一日も早く、安倍自公ファシスト政権を打倒するというのが唯一の我々の義務ですよね。もう権利であり義務なんですね。砂月さん、山崎さん、マスコミに乗らないさん、本沢二郎さん、本沢二郎さんも毎日発信してますよね。頭が下がりますということで、ありがとうございます。ますますあれですよね、こういう情報発信というのは必要なんですよね。マスコミがまともな情報を流さない、ということです。2回こんなじじいなんで自民党の幹事長にずっといるんだと。こんな政権がなんで日経新聞の世論調査だと 59% の支持があると、読売で 53%、もう完全に捏造だっていうのが分かりますよね。からさっきの保坂さんの対応ですね。世田谷毎日新聞の記事中に出てくるんですけど、世田谷区災害対策課によると、同区は神奈川県との境を流れる多摩川の河川敷に住んでいるホームレスの人たちに対し、事前にチラシを配って台風と避難所の情報を知らせたと。今回はホームレス向けの避難所を2カ所用意したが利用者はなかったということですね。これが世田谷の対応ですよ。まともな普通の対応でしょ。マイナス4か、マイナス8か。でちょっと今回はホームレスの人の利用はなかったということなんですね。今日の一言ですね。そして今日の注目情報ですけど、これは救援連絡センターからの抗議声明、10月10日ですから、先週の木曜日か、東京地裁で、一審の判決が出たということで、去年の12月12日の靖国抗議見せしめ弾圧許さない会からのメールですね。要するに、去年の12月12日に靖国神社で
香港市民2人が行った抗議行動を建造物侵入罪で起訴した事件、その第一審の判決が出たんですね。で2人の被告人であるゴ・シウギさんと、それからイン・マンワさん、女性なんですね、イン・マンワさんを有罪としたという判決を出したんですね。で私は見つけたんですね、この、靖国神社で、いわゆる南京大虐殺に抗議するという、これプラカードっていうかあれで抗議している、グオ・シウギさん、そして手前でですね、これスマホでその様子を撮影してるんですよね。でその撮影担当がイン・マングさん、この2人が建造物侵入で逮捕されたということで、異常なんですよね。逮捕去年の12月からずっと勾留されたままなんですよ。こんな建造物侵入で微罪で。でこれに対する、不当抗議と、要するに見せしめだそうなんですね。だから靖国神社に対するこのような抗議行動は一切誰であろうと許さないというのが安倍政権の姿勢ですから、それを忠実に実行したのがこの東京地裁の第7部裁判長野沢光一という裁判官、この裁判官の顔写真も出すんですね。これですよ。坊ちゃん顔してるまだ若いあれですよね。で彼は4月に東京地裁の判事に栄転してきたんですね。でその前は長野県の松本支部の裁判官だったんですけど、その時に出した判決もとんでもないですね。これドーナツを提供すれば死亡することは推測できたという判決を出して有罪にしたんですけど、これは何かというと、これは長野県の安住市にある特養ですね、特別養護老人ホームに入所してた85歳の女性の方がおやつでですね、ドーナツを、補助しながら食べたら、それが喉に詰まって結局窒息死したということで、その介助をしてた准看護師の女性55歳かなを業務上過失致死罪で、起訴したんですね。そして、裁判で一審で争われて、で45万件の全国からのいわゆる、起訴は逮捕は不当であると、無罪であるという署名が集まったんですよ、全国的に。でそれにもかかわらずこの野沢という坊ちゃん側の裁判長がですね、ドーナツ提供をすれば死亡することが予測できたという判決を出して有罪にして、で結局検察側の要求通り罰金20万ということで、即日拘束したらしいんですけど、でこの判決がいかに不当かっていうのは、例えばですね、冬よく新聞記事で見るのはお雑煮なんか食べて
高齢者が喉に詰まらせて死亡する事故が必ず起きるんですね、毎年。そうすると毎回毎回ですね、高齢者を死亡させたということで、そこの家庭の家族が犯罪者として、逮捕起訴されるのと、こういうことでしょ。それと同じじゃないですか。ドーナツを食べさせれば死亡することが予想されるって。だってこの85歳の女性っていうのは普通に食事をして、介護付きで普通のいわゆるお餅とかですね、そういうもんじゃなくて、いわゆる柔らかい、ドーナツですよね、もうおやつとして、提供すれば、普通の感覚だったらちゃんと消化して、問題なく、食べ終えるという前提で、介護っていうか介護する人っていうのは接しますよね。それでこの人だけじゃなくて、複数の人たちを同時に見なくちゃいけないということで、付きっきりではいられないわけですよね。でたまたまこの女性がそのドーナツを喉に詰まらせたということで、最終的には何日間後には亡くなっちゃったということなんで、そのことに対して、検察が業務上過失致死罪として彼女を逮捕して、そして起訴して、このような裁判にかけたということ自体が不当ですよね。そしたら毎年何十件という喉を詰まらせて、お餅で喉を詰まらせて死亡する各家庭のいわゆる主婦あるいは家族の人たちをじゃあ逮捕起訴するのかということでしょ。だからこの若い坊ちゃん側の野沢という裁判官は、この不当判決を出して出世して東京地裁の判事に昇格したんですよ、今年の4月。そして、この靖国の抗議事件は前の担当裁判官から変わったわけですよね。そして、松本から来たこの裁判官に今年の4月から変わったということで、もう意図的にこのような判決を誘導するためにこいつをですね、東京地裁の判事に栄転させて、そしてこの靖国抗議事件の裁判を途中から担当させて、このような判決を出させたと。これ全部仕掛けてるのが最高裁の事務総局ですよ。事務総局に沿った判決を彼は出したから、当然ながら出世するでしょうね。というのが今日の何でしたっけ、注目情報かですね。で何よりもですね、この建造物一般に誰でも入れるわけですよね、靖国神社なんかは。その中でこのような抗議行動をしただけで、建造物不法侵入ということで逮捕勾留され、もう1年近くなるわけですよ。そんなことありえんのと。そして今回の裁判で有罪判決で、執行猶予がついてるらしいですけど、もう完全に見せしめですよね。外国人だろうと日本人だろうと靖国神社の中で抗議行動はさせないという安倍政権のいわゆる、姿勢をですね、東京地裁は実行したということでしょう。というのが今日の注目情報です。
K さんそんな無理でしょうとコンティニューコインですね。今日の注目情報ですね。抗議声明ですね。だから安倍政権にとっては靖国神社っていうのはもう聖域なんですよね。聖域を犯す者に対しては厳罰に処するという意思表示ですね。それを東京地裁の裁判官が忠実に判決で出したと。だから彼は出世するわけですよ。だから本当あれだよね。教員にしても裁判官にしても検事にしても政治家にしてもあるいは警察官にしても完全に腐りきってるよね日本の。で共同通信がこの判決を記事化してるんですね。だからこの記事でも長期拘留してるってことは一言も書いてないですね。で、私の山崎中としてこの具尾周樹さんの抗議靖国での南京大虐殺抗議という写真これですね。から画像にとしてこの判決を出した東京地裁第7部野沢光一裁判長ですね。で彼の異動履歴だ東京地裁の裁判長に昇格するっていうのは大栄転なんですね。出世なんですよね彼にとっては。同じやつがダブっちゃった。だから次の出世っていうのは東京高裁の裁判官裁判長でしょうね彼が狙ってるのは。そして最高裁事務総局に行きたいと。履歴がちょっと全部入んないねこれは。最初は東京地裁判事法から始まって那覇地裁、判事法で那覇地裁判事那覇地裁火災判事法で横浜地裁判事法札幌地裁判事法結構判事法が長いんですね。
そして、札幌高裁判事、東京地裁判事、そして長野地裁、松本支部判事、そして東京地裁という、これはあれですよね、意図的に出世させて、でそのまま行くと思ったら松本地裁に、格下げして、そして、最高裁事務総局の意向に沿うような判決出すと東京地裁に栄転させるという、もう完全にこの出世を餌にして最高裁事務総局は自分たちの意に沿うような判決を出させるとんでもないことをやってるんですね。そして札幌高裁判事まで行ってるんですよ、突然。そしたら札幌高裁判事になったら東京地裁判事に戻って、そしたら長野地裁松本支部判事に格下げされちゃったと。そしておそらく焦ってですね、彼らに事務総局に沿うような判決を出して、ようやく東京地裁裁判長に、栄転できたという、こういう仕組みですね。ということです。そしてこの長野県の安曇市での例の特養でのおやつ死亡事件に関する、新聞記事があるんですね。これは毎日新聞かな。事故は毎日のように起きてると、介護現場有罪に動揺ということで、そうなんですよね。事故は毎日のように起きてて、それをいちいち業務上過失致死に問われたらなり手が誰もいなくなりますよという記事ですね、これ。ということですね。そしてジム・ロジャーズさん、これですね。日本への警告。今日は第34回目ですね。第3章、アメリカ、中国、朝鮮半島、これが変化の本質だということで、今日の読むところは南北統一によるビジネスチャンスということですね。ここを読みますね。だいたい2ページぐらいですね。南北統一によるビジネスチャンスと、北朝鮮と韓国の統一は遠くない未来に起きると2019年に入って行われた2回目の米朝首脳会談が物別れに終わったことで、再び北朝鮮が閉ざされたと見る人もいるが、変革が訪れるまでの時間が若干遅延したに過ぎないと。南北統一を実現するにはいくつかのハードルがあることは事実だと。まずは非常に大きな資金がいると。しかしこの点は北朝鮮と韓国のいずれも軍備支出削減の余地が相当あるはずだから問題ないと。加えて朝鮮半島の周辺には豊かな国が揃っているため、他国からの投資も相当見込めると。ネックとなるのはアメリカの存在だと。私は外部環境が整えば北朝鮮はすぐにでも解放されると見ているが、アメリカが韓国に駐留させている3万人の軍隊を引き上げたくないと考えるなら相応の時間がかかるだろうと。この場合は
段階的な経済開放の方が現実的だと。経済開放が実現すれば真っ先に反響が起きるのはツーリズムだと。70年間も閉ざされていた国がどのような場所なのか多くの人々が興味を持っていると。ひとたび北朝鮮が解放されれば、世界中から人々が押し寄せてくるだろうと。北朝鮮と韓国が統一されると外国からの投資を呼び込めるだけでなく国内の投資も活発になると。北朝鮮に投資をする資金力を備える韓国の財閥はさらに勢いを増し、韓国の人々は北朝鮮に、北朝鮮の人々は韓国に強く興味を持っているから国内旅行も非常に盛んになると。私はこうした未来を見据え大韓航空の株式を買ったと。日本の経済を復活させるにはインバウンドに頼るほかないが、韓国は国内消費にも期待することができると。この点は両国の大きな差だと。24歳の日本人が日本で成功するのは難しいかもしれないが、南北統一後を見据えて韓国で起業すればかなりのお金持ちになれる可能性があると。北朝鮮半島の不動産も値上がりが見込める資産だと。私はほんの短い間だがソウルで土地を買おうと考えていたと。この町を2つに分けて流れる漢江の北側が南側よりも随分地価が低かったからだと。漢江の北側には戦争の懸念があると。そして多くの人々は北朝鮮と韓国の間で戦争が起きれば北側まで北朝鮮が、侵攻してくるかもしれないと恐れている。だから韓国の北側の土地は極端に安くなっているのだと。ところが朝鮮半島の南北統一が実現すれば北側の地価を下げている大きな理由が消滅する。そうすると北側の土地が高騰することは誰の目にも明らかだろうと。私は不動産投資家ではないので土地の購入は諦めたが、可能であれば川の北側の安い土地を買えるだけ買っておくべきだと。それだけで嫌になるほどお金持ちになれるんだからと。日本や中国が現状のままでいれば5年後のアジアで最も幸福な国になるのは朝鮮半島の統一国家だと私は見ていると。さらに先の未来を考えると人口の面などから中国に軍配が上がるが、中期的に考えると朝鮮半島の繁栄は既定路線だというのが彼の見方ですね。ただ私は彼の見方はあまりにも楽観的すぎるというふうに見てますけどね、思いますけどね。というのは、彼のいわゆる北朝鮮と韓国の統一はいわゆる東西ドイツが統一された過程を一つの具体的なモデルとして彼は見てると思うんですけど、決定的に違うのは北朝鮮というのはイスラエルと同じような役割を担わされているということなんですよね。ということは北朝鮮の背後には北朝鮮の役割を資金面でもあるいは技術面でもバックアップしている、私の言ってるネオコン戦争派とそれからロシアの国際金融マフィアたちが元としてものすごい影響力を持っていると。イスラエルと同じ立場なんですよね。だから極東において極東のイスラエルの立場として常に軍事的な緊張を煽ると。そして、最終的にはアメリカの軍事支配を成立させるという役割をこの2つの国が担わされてるから、そう簡単にですね南北統一がすんなりと、東西ドイツが統一したような形では決していかないだろうということで、ものすごい圧力等々があると思うんですね。その辺を彼は
全然見てないか、知ってても書かないのか、あるいはおそらく見てないんでしょうね。という点で、彼のジム・ロジャースの楽観的な南北統一のプロセスっていうのはあまりにも楽観的すぎると、彼の希望的観測でしかないんじゃないかというふうに思いますけどね。ということで、今日読んだところのタイトルだけでもアップしますね。投資家にとっては統一した方がものすごいメリットがあるわけですよね。これですね。K さん、安倍政権が長州田臥の政権であるとよくわかりますねと。靖国神社は東京聖根神社として戊辰戦争に参加した戦没者を最初に祀ったんですねと。明治10年頃に靖国神社としてスタートしてますと。肉弾三勇士見られるように身を挺して国のために死ねという神社と。こういうことですね。だからそこを抗議の場として、勝手に、自分たちの正義を犯す人間に対しては厳罰に処すと。それは日本人だろうが外国人だろうが関係ねえよという意思表示をしたんでしょうね、この東京地裁の判事はね、裁判長は、野沢は。ということです。で、今日のメインテーマですね。死、私は日本国憲法を破壊する者たちを決して許さないという、2019年10月14日、山崎康彦ということですね。私は日本国憲法を破壊する者たちを決して許さないと。たとえ一人であっても身を挺して日本国憲法を破壊する者たちと戦い、必ず打倒すると。たとえその戦いの中で死んだとしても私に悔いはないと。なぜならば二度と戦争の悲劇を繰り返さないためだと。なぜならば日本国憲法が破壊されれば、日本国憲法が国民に保障している平和が破壊され、再び戦争が始まるからと。で、私は日本国憲法を破壊する者たちを決して許さないと。たとえ一人であっても私は身を賭して日本国憲法を破壊する者たちと戦い、必ず打倒すると。たとえその戦いの中で死んだとしても私に悔いはないと。なぜならば二度と独裁の悲劇を繰り返さないためだと。なぜならば日本国憲法が破壊されれば、日本国憲法が国民に保障している主権在民がなくなり、再び独裁国家になるからと。私は日本国憲法を破壊する者たちを決して許さないと。たとえ一人であっても私は見落として日本国憲法を破壊する者たちと戦い、必ず打倒すると。たとえその戦いの中で死んだとしても私に悔いはないと。なぜならば二度と極貧の悲劇を繰り返さないために。なぜならば日本国憲法が破壊されれば、日本国憲法が国民に、保障している健康で文化的な生活が破壊され、再び極貧社会になるからだと。私は日本国憲法を破壊する者たちを決して許さない。たとえ一人であっても私は身を賭して日本国憲法を破壊する者たちと戦い、必ず打倒すると。たとえその戦いの中で死んだとしても私に悔いはないと。なぜならば二度と国家統制の悲劇を繰り返さないためにと。なぜならば日本国憲法が破壊されれば、日本国憲法が国民に保障している個人の自由が奪われ、再び統制社会になるからと。私は日本国憲法を破壊する者たちを決して許さない。たとえ一人であっても私は身を賭して日本国憲法を破壊する者たちと戦い、打倒すると。たとえその戦いの中で死んだとしても
私に悔いはないと。なぜならば二度と洗脳奴隷の悲劇を繰り返さないためにと。なぜならば日本国憲法が破壊されれば、日本国憲法が国民に保障している個人の基本的人権が奪われ、再び洗脳奴隷社会になるからというのが今日のメインテーマの詩ですね。ということで、昨日金曜日は詩を書いたんですね。私の平和を破壊するものは決して許さないと。これか。これの続きみたいなものですね。金曜日のメインテーマ、詩。もし私の平和が破壊されたらということで、もしも私の平和が破壊されたら、壊されたら、破壊されたら、私は私の平和を破壊した者が誰かを特定して広く公表すると。私は私の平和を破壊した者に抗議して、謝罪と反省と現状回復を要求すると。私は私の平和を破壊した者が謝罪し反省し現状回復すれば許すと。私は私の平和を破壊した者が謝罪も反省も現状回復もしなければ見落として一人でも戦うと。たとえその戦いの中で命を落としたとしても私に、悔いはないと。もしも私の自由が奪われたら、私は私の自由を奪った者が誰かを特定して広く公表すると。私は私の自由を奪った者に抗議して謝罪と反省と現状回復を要求すると。私は私の自由を奪った者が謝罪し反省し現状回復すれば許すと。私は私の自由を奪った者が謝罪も反省も現状回復もしなければ見落として一人でも戦うと。たとえその戦いの中で命を落としたとしても私に悔いはないと。もしも私の生活が壊されたら、私は私の生活を壊した者が誰かを特定して広く公表すると。私は私の生活を壊した者に抗議して謝罪と反省と現状回復を要求すると。で、私は私の生活を壊した者が謝罪し反省し現状回復すれば許すと。私は私の生活を壊した者が謝罪も反省も現状回復もしなければ私は見落として一人でも戦うと。たとえその戦いの中で命を落としても私に悔いはないと。もしも私の人権が侵されたらと。私は私の人権を侵した者が誰か特定して広く公表すると。私は私の人権を侵した者に抗議し謝罪と反省と現状回復を要求すると。私は私の人権を犯した者が謝罪し反省し現状回復すれば許すと。私は私の人権を犯した者が謝罪も反省も現状回復もしなければ私は見落として一人でも戦うと。たとえその戦いの中で命を落としても私に悔いはないと。これが先週の金曜日なんですね。これの続きなんですね。私は日本国憲法を破壊する者たちを決して許さないと。これはもう安倍晋三を先頭とする、自公ファシスト政権、のいわゆる幹部たちと背後で、支援し財政援助し、戦略指南をしている日本会議とか神社本庁とか靖国神社とか等々の極右ファシスト天皇制、原理主義者たちを決して許さないということなんですね。ちなみに今回の19号台風は萩ピスだそうですと。これはどういうことなんですかね。ちょっと意味が分かんないですね。ということで、今日のメインテーマの詩長いんでちょっと全部は
アップできないかもしれないですね。これがタイトルですね。たとえ一人であっても見落として戦うとして日本国憲法を破壊する者たちと戦い必ず打倒すると。たとえその戦いの中で命を落としたとしても私に悔いはないと。なぜならばと。ここですよね。二度と戦争の悲劇を繰り返さないためにと。なぜならば日本国憲法が破壊されれば日本国憲法が保障している平和が破壊され再び戦争が始まるからだと。これが第一ですね。で最初の産業っていうのは同じですね。で次に変わってくるのがなぜならば二度と独裁の悲劇を繰り返さないためと。天皇独裁の悲劇を繰り返さないためと。なぜならば日本国憲法が破壊されれば日本国憲法が国民に保障している主権在民がなくなり再び独裁国家になるからだと。これが第2節ですね。第3節最初の産業は同じと。で、4行目からなぜならば二度と極貧の悲劇を繰り返さないためと。戦争が起これば全てが破壊されますので生活が破壊され、ということでなぜならば日本国憲法が破壊されれば日本国憲法が国民に保障している健康で文化的な生活が破壊され再び極貧社会になるからと。そうなんですね。そして第4節最初の産業は同じと。破壊する者は決して許さないと。一人でも戦うと。戦いの中で命を落としたとしても私に悔いはないと。で次ですね。なぜならば二度と国家統制の悲劇を繰り返さないためだと。統制社会を再び繰り返さないためと。なぜならば日本国憲法が破壊されれば日本国憲法が国民に保障している個人の自由が奪われ再び統制社会になるからと。すでに始まってますよね。で第5節最後の節ですね。第6節か。でなぜならば二度と洗脳奴隷の悲劇を繰り返さないためと。なぜならば日本国憲法が破壊されれば日本国憲法が国民に保障している個人の基本的人権が奪われ再び洗脳奴隷社会だから戦前の日本人というのはまさに天皇制カルト宗教天皇制のカルト宗教天皇教の洗脳奴隷だったんですよね。それでアジア太平洋侵略戦争に総動員され5000万人のアジア太平洋諸国民を殺したと。自分たちも320万の国民が殺されたという大悲劇になっているわけですよね。というのが今日のメインテーマです。砂月さん、戦前丸出しの独裁国家になれば GHQ の置き土産とはいえサンフランシスコ講和条約違反だということですね。さっき
ハギビスは台湾の名前。昔はキャサリン台風とかそっちが一般的です。ハギピス。あ、そうなんだ。ハギが出てくるんですか、台風19号。それから K さん、日本人は誰しも伊藤博文が孝明天皇を暗殺することによって、展開された明治維新の事実を知り、その結果がごく一部の人々が利益を得て、大多数の日本国民は天皇の赤死という表現で示されるように何も考えずに送りのために死ぬように訓練されたという過去を乗り越えなければならないということですね。というのが今日のメインテーマの詩でした。現在もう1時間以上経ってるんですね。70分76分、なんか小さい文字だからよく見えないけど、1時間16分27秒、視聴されてる方が49名、8名、全体で152名様、コメントが50件ですか。はい。それで今日のトピックスですね。韓国法相が辞任と疑惑抱え就任1ヶ月余りで、日経新聞ですね。でも彼は覚悟の辞任をする前にですね、韓国検察改革の工程表を出したんですね。ですから彼は自分はその工程表を出した役割はすでに終わったんだと。これ以上ムン・ジェイン大統領と政府に迷惑がかけられないということで、後任に自分が示した韓国検察の大改革の工程表に沿ってそれを強力に実現してもらいたいということで、覚悟の辞任で方向性はいいんじゃないですか。ですでに、最高権と協議の上ですね、いわゆる日本の特捜部を3つにしたと。全部今までは10個ぐらいあったんですけど、それを集約して他は刑事部と公判部にいわゆる普通の検察の業務にすると、3つだけに集約するという、すでに大きな勝利を確実にしてるわけですよね。最高検の総長も同意してるんですよね。だから後任を今選んでる最中だと思いますけど、かなり、軌道に乗るんじゃないですか。最後の韓国検察という最後のいわゆる権力集中の巣窟ですよね。それに対する総攻撃をするというムン・ジェイン大統領の政権公約の最大のものの一つじゃないですか。それが本格的に開始されるということだと思いますね。これ日経の速報でしたね。砂月さん、大日本帝国の住人、人権ってバカじゃなかろうか。ひげの隊長こと自民党参議院議員後藤正久という、こんなやつがまだ参議院の議員やってんのかっていうね。もう完全に罷免リコール運動した方がいいですよね、こんなのね。から次に教諭のいじめ50にも上る悪質行為、弁護士が警察に被害届。ようやく被害届です。本人はなんか被害届出す予定がないとかなんか言って、
けど、ついに出したんですね。遅いですよね。50もあるということですよね。戦いよってね。あれ消えちゃった。消えてないですよね。次に、この中に50の暴力行為があると。平手打ちされたから蹴られた、首を絞められて呼吸困難になった、関節ざわをかけられ痛い痛いと言ってもやめてくれなかった、熱湯の入ったやかんを顔につけられた、コピー用紙の芯でお尻を叩かれあざができた。よくまあこんなんであれだね、我慢我慢っていうか泣き寝入りしてんだろうね。カバンに氷を入れた、水を入れられ氷か、中身がびしょ濡れになることが数十回に及んだと。犯罪にじゃないや、児童に配布するためのプリントに水を垂らされたと。それから指導案に、落書きされたりした。から買ったばかりの新車にトマトジュースをかけられたと。水に、中に水をまきをさせたこともあったと。中に水をまき散らせたから、車の中ですね。出張に行ったら甘いもん買ってくるのが礼儀やろと言われ、買って帰ったところ、こんなんで好かれようとするなと目の前で捨てられた。から日常的に名前にグズ、ゴミなどとつけられ呼ばれた。仕事上の質問してもクズがしゃべるなどとはばかれた。ここまでやられて、泣き寝入りしてる本人もだらしないっていうか、命かけて抵抗しろよって言うんだよね。ここまでやられてね、何なんだろうね。ということで、次にこれがあれですね、路上生活者台風15号の避難所入れず台東区住所がないからと。住所がないから路上生活してるわけじゃん。住所があればちゃんとした生活してるわけでしょ。何言ってんだろうね、ここ。それで毎日新聞、路上生活者の避難拒否、自治体の意識の差が浮き彫りに専門家究極の差別だという毎日新聞が書いてるんですけど、自治体の意識が違うんじゃないだろうと。台東区の台東区長の自民党のいわゆる、議員特権をもう40数年享受している人間が区長をやってる。台東区だからこそのふざけた内容だということを許せないというふうに、なんで毎日新聞自分で書かないと。識者の究極の差別だと。専門家なんで他人の意見しか彼らは言えないのかね。自分の意見として言えないのかね。私のコメント、この毎日新聞の記事のタイトル、路上生活者の避難拒否、自治体の意識の差が浮き彫りには間違っていると。台東区の路上生活者の避難拒否は40年以上議員特権を享受している自民党区長の先民意識と
差別意識が原因だと、そういうふうにタイトルを変えるって言うんですよね。なんかあたかもこう第三者的に理解したような嘘を書くなと。日本のマスコミダメなんですよね。自分たちの主張は絶対書かないと、識者に言わせるというこすいことやってるんだよね。そして二階氏、台風被害まずまずで収まったと、緊急役員会でと。これ毎日新聞ですね。これはなんか有料記事なんで途中からは見れないという。毎日新聞自分の首を絞めてるんですね。それからこれだ、環境技術開発に研究に30兆円、安倍首相、こいつもう完全に頭狂ったね。正体不明の官民の環境技術なんとか会議、国際会議っていうのに、彼は約束したんですね。年間 3兆円、10年で30兆を日本政府は援助しますっていう、バカじゃないかと。どっから来るんだかと。30兆。やることは今回の大災害、台風19号の大災害で露呈された全国の河川が大雨があると氾濫して大変なことになるということに対して、毎年3兆円、10年で30兆かけて被害をゼロにするようにしますっていうのが安倍のやることでしょう。正体不明のこんな環境技術開発に30兆もかけるっていうのはもう完全に狂ってるよね、これですね。財源は結局特別会計でしょう、彼の得意な。そのために、毎年、経団連が言う、経団連じゃないや、もう一つの 17% 次は必要だとかなんか言って、これ連動してるでしょうね。だからこの正体不明の環境技術国際会議のバックっていうのは大企業がバックでいて、政府から3兆円、出させて、それを自分たちの利益にするということでしょう。その時にさ、ハザードマップは役立たずと。避難所が水没の恐れ、久留米、夜間に再避難、西日本市。ハザードマップ自体がいい加減だっていうことですかね。ひどいもんだね。安倍政権は日本は豊かな国という幻想にすがっていると。豊かな国って要するに自分がいわゆる一般会計100兆円、そして特別会計200円、300兆円自由に使えるというとんでもないことを彼は実行してんだよね。今までの自民党の首相っていうのはやりたくてもやんなかったんですよね。でも安倍は自分のやりたいことをやってんですよ。でそれを止める手立てがないと。だから自分が独裁的な権力を握っていることをよく知ってんだよね。で今日の重要情報、安倍首相が今日になってやってる感アピールもと。台風襲来中の休養に批判殺到と。立川談志郎は寄り添う気がないというリテラーですね。12日は公邸に来客ゼロということで休養してたんですね。